壊しているのが確認できます。じゃあまた地震あるかもしれない。失礼します。愛知県警機動隊です。午前7時過ぎ、長野県白馬村と小谷村、土砂崩れが発生しています。土、そして木々が道路、そして電車の線路を普通が走っています。